放射線量を測るんだ。放射能が出て体に入ったんだ。みんなで力を合わせ前に進んでください。こんな仲間がいなかったら福島にいようって思わなかった。とにかく気をつけて気をつけて、まあ、ここで暮らして決めた彼にはね。もう当時有名な教授はここで生活して大丈夫、何も心配しないようにと発言し、その発言は社会全体に拡散され人々は安心しました。ところが言われていることが現実と違ったのです。放射能の影響がどうかということについては今後きちんと検証する必要があると思いますが、これまでの知見から言うと考えにくい。未来を残すのはダメだったら何でもできると私は、うん。